張ってる姿ちょっと見ていくからね。であとは反対側もつけた方がいい。重なる。難しいね、この格好って。どこにはみ出るしかないよね。1万円だから関係なくね。なんで1万円なのに風向きがこっちだからこっちに滝行かんとやない。すごいな、風が。ね、こっち人がいなくてよ。これが1時間コース。すごいね。1時間コース。あ、でも暖かい。全然違うね。高いね。匂うね。家でやると漏れちゃう。すごいよ。全部そう。あ、私。じゃあアップにして。箸がない。箸。とりあえずやっとコーヒー飲めます。盛り付けました。はい、はい、お疲れ様です。朝食で。これはうまいんだよね。あ、美味しい。チーズが固まっちゃうもんね。いかにかけて。どこに？パラパラと。パラパラね。いただきましょう。
めちゃめちゃ乾燥って透けてる。あ結構硬い。うん。こっち私。こっち私もう白身食べちゃう。こっち。こっちね。オッケー。この埋もれてる。カチカチです。埋もれてるね。発掘して。どう堀にし。うん、やっぱりいろいろ入ってるからさ、濃い濃い味がね。味が。であれれれ。えい。お。すごいトロトロ。どうでしょう。甘じょっぱいよやっぱ。集中するのにいいかもしれない。いいですか？取れねえ。どうだ。こっちを向いてね。そういう手の世界で息は全く意味ございません。パタパタ。